ンバラダム。今日はよく晴れています。スタートしましょう。向かい山がきれいに見えています。666メートルの山。公園の桜終わってます。ガマズミが咲いてるんですね。ソメイヨシノ終わったな。まだ朝の公園。静かな8時15分。白い花水木。建物ができたんですね。カンバラ湖。海が少し見えます。ツツジはこれからセリアのところ。春色ですね。チューリップ咲いてます。あそこは梅園。今日はこっから登ります。8時半。案内あります。これはアケビでしょう。ココルの団地。新谷山見えます。あっちは佐伯区側。ゆっくり焦らずに。イノシシのぬた場と書いてあります。鉄塔場。展望はこのくらい。急になりますよ。樹冠から檜山、丸山、新谷山。汗かいてます。上り坂。反射板展望なし。まだ山が高い。滝の分岐。ツツジ明るいですね。振り返っています。海が見えます。胡椒の木自生地。これは山桜。植林。だいぶ上がってます。はあはあ息吸って。頑張りんさい。空が見えますが休みながらです。まだ5000歩しか歩いてないの。9時13分稜線かな。あと15分。同じ山ばっかし。トレーニングのつもりです。峰のピーク。昭和640メートル。すぐに下ります。膝かき。あと40メートルアップ。太陽の方向。高山とも言います。大きな腰油。幹回り183センチ。まだ上。予定より早いです。あそこ9時27分向かい山山頂。666メートル。岩場に行きます。展望なし。一人すれ違いました。岩場に着きました。9時半です。奥原の展望。展望がいいですよ。海が見えます。広い景色。左上が太陽です。海をズーム。ちょっと白っぽいかな。二之島明子富士。奥に江田島。呉の方はうっすら。江田島湾の方です。そして西の海島。大名三味島。大黒上島。
船が見えるかな。弁天島見えます。その手前が鈴ヶ峰、左に鬼ヶ城山、三鈴ヶ丘の団地、三越山、左に柚木城山、三越山奥に宇品島、柚木城山、黄金山見えるけど白っぽいです。えげ山の方ですがモニター白っぽくて、広島の町、さつきが丘の団地、三角数映ってるかな。自動車教習所、ほこと山や道所山見えます。丸山の奥に五差荘山、檜山も見えています。北東の景色、心の団地、道路の左が浅南区、こっちが佐伯区、神原湖、駐車場からスタートしました。南の方に戻って麓の団地が見えます。石打ちの方です。八幡川沿い、高速道も見えます。宮島がよく見えます。今日も登ってるでしょうね。大野瀬と脇屋大竹の工場、極楽寺山の方です。小畑山見えてるでしょう、南西の方、町が見えますね。そしてあそこが楽しい窓ヶ山、西峰と東峰、右に阿弥陀山が見えます。電波塔あります。あれが東郷山だと思います。奥原の岩場でした。9時50分下山開始、右の米ヶ岳すぐです。ここが米ヶ岳、木に書いてあります。まだ道あるけど、これがプルドック岩ですか。何がプルドックだろう。久保田さん命名、展望いいということでしょうね。ちょっと上がりました。谷が深いかな。海が見えます。宮島も、下山再開、本堂と合流して下山、休みの段、うわーここも景色いいですよ。とてもよく見えています。檜山の方です。神原湖、一人すれ違いました。植林、藤の木団地の分岐、汗かいてるけどひんやり空気、源氏大休みの段、源範頼軍らしいです。良い道になりました。風が暖かくなりました。鉄塔、新谷山、あっちの鉄塔側登ったんです。
反射板も通りました。車道跡まで降りてきました。木の花、あけび、ガードレール、舗装路、橋があります。川、ここに出ました。10時28分紅白のツツジ帯はまだですね。暑くなりそうです。これはまだ綺麗に咲いています。しだれ桜、ほとんど終わったみたい。白爪草、向山、割と早く登ってきました。レイクサイドです。まだまだ11時前、ミツバツツジ、空が青いです。10時53分戻りました。何人か下にいますね。八重桜、雪柳公園から見ています。